というようなことを、マイページの中で、自分の好きな銘柄を質問できるというのが、この STS の、質問の特徴ですね。そうですね。はい、ということで、そういうふうに質問ができると。はい。で、じゃあマイページという言葉が出てきたので、マイページというのはどんなものか坪倉さんの方から説明してもらえますか。じゃあ、画面共有できるかな。これは123の、受講生さんが皆さんログインできるマイページですよね。そうですね。はい。ちょっと待ってくださいね。今、私のパソコンの画面共有されてますでしょうか。されてますね。はい、されてます。されてますか。はい。はい。こちらがマイページですね。123の生徒さんでしたらもう見慣れた画面だと思います。こちらから、STS のサービスを利用していただくことになるわけですが、STS のサービスを利用していただくためにはここですね。主にはこの左側のこのメニューボタンいくつか並んでますけども、ここにSTS っていう名前、そのままズバリの名前のボタンと、それからもう一つこっちです。銘柄一発スクリーニングっていう名前のついたボタンがあります。で、おそらくですね、日々皆さんが見ていただくのはどっちかっていうと、こっちの銘柄一発スクリーニングという方ですね。はい、こっちにいろんな動画とか、それと後でご紹介するスクリーニングのソフトですね、それが集約されていますので、まずはですね、STS ご覧いただくときは、こっちのボタンをクリックして、でこの今日の一発検索っていうやつですね、これクリックして、いただくと、こんな画面に入ります。はい、ちょっと横長になっちゃってますけどね、こんな感じで。はい、画面が見れます。これが、ですね、銘柄一発スクリーニング開いていただいた時のトップページということになりますね。だってね、日経平均がまず出てるんですよ。でその横っちょのところにこうやって、これ実はこれ動画なんですけども、ここに毎日動画をアップしていきます。はい、まだ今日の分アップしておりませんが、これからアップしていきますけど、はい、今日のね、このウェビナーが終わったら一生懸命私がアップする予定でございますよね。で、ここの動画はですね、相場がある日は毎日配信をしていきます。で、今日の日経平均の解説と、それから私たちが選んだ銘柄をメールで配信するっていうこともやってますので、その配信している銘柄の状況ですよね。はい、今売買ポイント来てますよとか、で保持中になった場合はじゃあそろそろ手締まいましょうかとか、はい、そういったお話を具体的にしているという動画になってます。はい、これまず最初ですね。これをもうとにかく毎日見ていただきたいと。はい、ベーシックコースのベーシック講座ですね、ベーシック講座もしくはベーシックコースの理論を一通り勉強していただきながらですね、勉強を進めていただきながらこの動画毎日見ていった方が多分理解は同時進行でいくと思いますので、今の相場の状況と合わせてね、内容は動画の内容は全部123の理論で語ってますので、はい、しっかり理解を深めていただけると思います。これ、鉄人と賢人っていうのがあって、今お見せしているのは鉄人という、コンテンツの方ですね。鉄人というのは今お話しましたベーシックコースかベーシック講座を受講していただいた方向けで、もう一つが賢人というのはマスター講座もしくはマスターコースを受講していただいた方向けのコンテンツになります。はい、まずここからですね。はい、なんせ毎日ですからね。毎日だからね。ちなみにこれはね、私と酒井さんで週替わりでやってますね。はい、週替わりでやってます。今週は私が担当ですけど。すごい素朴なんせ毎日なんで。素朴な疑問なんですけど。だから今坪倉さんがね、一生懸命今からずっと取りますって言ったぐらい。一生懸命そう一生懸命撮ってますよこれ。やっぱり配信してね、相場も解説を毎日するわけだし、いい時ももちろん思ったようにいかない時も相場ありますので、その時にどう考えていったらいいのかとか、どう考えてますっていうのをお伝えして、そして皆さんのトレード
がなるべくこうあんまりこうね外れないように、その向きとしてね、戦略として外れないようにして、利益を取っていこうっていうのが、やっぱこう毎日のサポートに、ね。これってちょっとした疑問なんですけど、毎日更新されてるってお話だったじゃないですか。もし前の日の見たいとかってなった場合は見れないんですか？前の日のはですね、今ね、前の日はね、見れなくなっちゃってます。じゃあ、毎日チェックして、じゃあ毎日チェックした方がいいってことですよね。見逃さないように。見てください。そうですよね。当日に見てください。当日に見てください。それが一番勉強になる。翌日の、毎日その更新するまでは前日の分見れます。大体更新するのはその日の相場終わって、夕方から夜にかけてなので、翌日も新しい動画更新アップするまではずっと見れます。なるほど。じゃあ、働いてる人たちは朝だったり、深夜だったりに見れるってことですもんね。そうです。そうですね。なるほど。ありがとう。毎日状況変わりますからね。そうですよね。常に最新のものをやっぱり見ていただきたいですね。確かに。そうですね。はい。で、質問はどうやってやるかっていうのをちょっとですね、質問はこのマイページの方からになるんですけれども、こちらですね。このマイページの、ここです。講師への質問っていうボタンがあります。でこちらクリックしていただいて、STS 専用の質問というボタンがありますので、これをクリックしていただきますと、このように、質問を入力していただくためのこのフォームが出てきます。でこちらの STS の質問っていう方をクリックしていただいて、ここにですね、ご質問入力していただいて送ってください。文章で送ってください。で送っていただいたら、我々が文章で、我々講師陣がですね、文章で回答させていただきますので、よろしくお願いします。いつでも何かあったら送ってください。はい。その質問って例えばどんなのがあるんですかね？配信中いいですか？どうぞ。多分最初ね、質問がね、どういう質問していくかわからないっていうのが、質問、いろいろ質問していくと、こういう質問すればいいんだっていうのがわかるんですけど、最初どんな質問をしたらいいのかって結構迷うと思うんですよね。そんな方へちょっとアドバイス。そうですね。そうですね。STS のこの質問に関してはですね、やっぱりこう銘柄に関するご質問を、ぜひどんどん送っていただきたいんですね。で STS っていうのは投資助言ができるサービスになってますので、例えばこう123の理論を勉強して自分で銘柄探して、配信してる銘柄についてでもいいんですけれども、実際こう注文出すとなった時にですね、本当にこの値段で注文出していいのかなとか、明日これ本当にねこれ買いでいいのかなとかね、自分で多分不安になると思う、そういう場面もあると思うんですよ、特に最初の頃。でそういうちょっと不安に思った時にですね、自分のその考えは正しいのか、そういう確認のためですよにこう考えてる。自分はこう123で勉強した理論でこう分析してこう考えてるんだけども、これ合ってるんでしょうかということで、確認に主に使っていただくのがまず一番自分がこう上達していくにはこうなんていうのかな、早道な使い方じゃないかなということですね。でも最初のうちはもうなんだかこう何をどうこうね、自分でもうまく分析できないけど、でも買ってみたいなみたいなね、方向性上向きだからとりあえず買ってみたいなっていうようなのがあったら、ぶっちゃけこの銘柄どうでしょうみたいな質問も来ることはあるんで、それについてはそういう質問いただいたらちゃんとそれなりにきちんとねこちらで解説してお答えをしていきます。遠慮なくね、気になったらどんどん質問していただきたいなと思います。これ何回でもいいんですか？はい。何回でも質問してもいいんですか？はい、質問回数無制限です。よかったです。何度でも質問してください。よかったです。よく毎日ご質問いただく方もいらっしゃいますね。いいですね。毎日のように送っていただく方もいらっしゃいます。なるほど。はい。よかったです。という感じで質問していただくことが可能です。はい。
はい、STS での、会員さんと懇親会をやってますよね。はい。その中で、やってますね。まあたまに聞くのが、注文を間違っちゃいましたと。注文を間違ってしまいましたと。間違っちゃいましたと。はい。買うつもりが売ってたとかね、売るつもりが買ってたとか、ありますね。手締まうつもりが新規で売りをしていたとかね。あるあるです。ありますね。まあそんなことだったりとか、あとネットストックトレーダーとネットストックトレーダープレミアムの違いが分からなくてとか、たまにねボリンジャーバンドの出し方が分からないとかね。はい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 。まあいろいろ多岐にわたってその障害がね、僕らが予想もしないような障害がいっぱい、やっぱあるのが分かってきたんですよね。そういうのも、まあ、どういうふうに質問すればいいのかですよね。まあ言葉にするのが難しいっていうのもあるじゃないですか。はい、ありますね。そういうのはどうしていいですかね。言葉にするのが難しいっていうのは難しいですね、それが。まあ一つはSTS の懇親会に出ていただける方はですね、出ていただいてもその場で聞いていただくっていうのも OK ですね。懇親会の時は、結構もういろんな別にこうワイワイね飲んで騒ぐだけが懇親会ではないので、その時に普段言葉では伝えにくい質問っていうのをですね、ぶつけていただくと結構その場でお答えをしますので、パソコンも持ってってますので、はい、その場でお答えをしていきますけどね。まあ銘柄に関しては基本的にはマイページからということですよね。そうですね。でその他、まあ、銘柄以外の、まあ、助言以外の困っていることを、はい、まあね、いろいろあると思うんで、それはまあ懇親会でいろいろそうですね、ぜひお話できるということですね。そうですね。はい。この前いらっしゃいましたね。パソコン持ってきて売買記録をつけてた方がいて、そうですね。利益的になりましたって結構ミスに。これは素晴らしいですね。聞いてましたね。ねえ、そういうね、生の声をいろいろ私たちも聞かせていただけるんでね、STS の会の時。なかなかいい表を作ってましたよね。そうですね。Excel 使ってね、売買履歴をこうつけて、グラフなんか作っておられました。はい。なかなかすごい。素晴らしいですね。はい。そんな方もいらっしゃいますので。はい。で、じゃあSTSという、まあ、サービス一塊なんですけど、で、これは、まあ毎日更新されていくっていうのも分かったんですけども、まあ、中身が何個かこう分かれてるじゃないですか。それをちょっと一個ずつでね、説明をしていただきたいんですけども、まずちょっとホームページの方。はい。ホームページ、これですね。はい。で、この本、はい。で、このですね、一番上ストックチャートっていうのがあります。はい。ストックチャートがあって、その下に、銘柄一発スクリーニング&監視銘柄配信というのがあって、でその下に相場解説動画、で、その下にストックシャウト、まあ、その下に、STS 会員限定セミナーみたいなことが、ね、あるんですけども、はい、じゃあまずですね、一番上のストックチャートですね、ストックチャートから、これはちょっとじゃあ酒井さんの方からストックチャートの説明をしてください。はい、ストックチャートですね。ストックチャートというのは、まず毎週ですね、各、まあ、1週間のうち、いい銘柄があるときに、チャートの中にですね、私たちが未来予想図を書いて、でそのシートをお渡しするっていう形で見ていただいている銘柄配信サービスになります。はい、でそれがまあ大体週末に、配信をしてで、1週間その銘柄を一緒に追っていくっていうような形ですね。で例えばですね、じゃあちょっと私の方の画面でいきましょうか。じゃあ、切り替えますね。よっと私がやればいいよね。今酒井さんのパソコンの画面の方に切り替え中ですね。
はい。今変えます。どうぞ。よ私画面がいっぱいあってですね。どの画面かっていうあれ？違うの出さないでくださいよ。あれ？これだよな。変なの出さないでくださいよ。ああ、出た。これ出たね。私6画面ぐらいあるので、どの画面共有してたんだっけ？ちょっと読むのに。まあそんな画面の中でやってますけど、今見ていただいているのがストックチャートと呼ばれる配信サービスの一つ銘柄シートになりますね。はい。例えばですね、ちょっと前のもの見てみましょうか。これは会員さんのマイページの中の1画面ですよね。そうです。マイページ、先ほど坪倉さんが見せてもらったマイページの中の一発スクリーニングっていうところの中にですね、ストックチャートっていうボタンがありますが、ここを押すとですね、下にシートがこう並んでるんですね。これ毎週1回更新をしていきます。はい。なので、こういうふうに見れるんですけど、一つクリックしてみましょう。例えば、私の配信した5月21日の更新っていうのを見てみましょうね。未来予想図を書くということで、はい。これ PDF 形式で、出てくるんですけど、聞きましたね。はい。まあ、私の手書きになります、これ。おー、いいですね。はい。いいか悪いかですよ、手書きが。見にくいかもしれない。大事なところに、手で書いてますから。はい。というのは、例えば、2212の山崎パンを、5月21日に配信しましたと。はい。いうことで、シナリオを書いてですね、どうなったら買いゾーン、買いポイント、どうなったらロスカットしましょうということ、そして下に分析があるんですね。で、その分析が書いてあります。はい。で、ちなみにこれがどうなっていったかというとですね、2212をちょっと見てみると、よいしょ。山崎パンですよね。山崎パンはこの日の時点、5月21日の時点で、こういうまだ先が見えないですよね。で、先が見えない中、A とか B とか言って買いポイントを示して、こういうふうになったら買いましょうってことを示していました。で、その後ですね、山崎パンどうなったかというと、山崎パンこんな感じで、ちょっと今この絵面だけだとパッと見で分かりづらいかもしれないんですが、5月21日というのは、5月21日。はい、21日というのは土日ですので、18日、22日、ここですね。こういう状態で配信したんです。この状態が、この状態なんですね、ここの。はい。っていうのを、この時点で配信していて、この後どうなっていったかというと、もうちょっと自読しようかな。こんな感じかな。こんな感じだったんですけど、これが、その後、こういうふうに、伸びていきます。ポイントは方向線が上向きで買いましょうっていう指示をしているんですけれども、分析も書いてあって、そしてその後、こういうふうに上がっていったという形ですよね。で、ポイントはですね、配信した銘柄、シートでお渡しした銘柄はですね、非常にいい形なんです。今後も見ててくださいねっていう形で、買ったり売ったりするんですけれども、この時は、ちょっと上がって、ちょっと失速したんですけど、利益確定をして、で、その後どうなってたかというと、この後、こう上げてるわけです。ここでね、方向線で上がってるわけですけど、こういうふうに監視してってくださいよっていう。一旦はここで利益を取っておいて、で、また後々見てって、またここで買ってくださいよっていう、そんなような指示をしていくんですね。はい。で、こういうシートをお渡しするよっていうのがストックチャートっていうんですね。で、これが鉄人と堅人とあって、鉄人の方は主に買い銘柄で、ベーシックコースの分かりやすい形のものを配信をします。で、今度はじゃあ堅人っていうとマスターコースの方なんですけども、こちらの方にもストックチャートというものがあります。で、こちらの方は
ちょっと小さいかもしれないんですけど、なんか線がいっぱい入っててね、ちょっとマスターコースっていうのはその上級コースですので、いろんな分析をして、こう空売りもやっていくっていうそういうタイプ。なるほど。で、例えば一つはさっきの5月21日の更新したものを一つ見てみますと、これさっきの山崎か。でこっちは今度8219の青山商事っていうね。で今度この銘柄は空売りとしてね、空売りゾーンってことでこう空売りをこうしましょうってことを言ってるんですね。でまあ騙しだったりこう分析が書いてあって、まあ、シナリオとしては、空売りポイントで A のシナリオ B のシナリオと書いてあるわけです。っていうのがありますよっていうことで、8219の青山商事を見てみると829ですね、こういうシナリオでした。で見てみるとどうなってるかというと今現在こうなってるわけですね。いいですね。まあよく下げてますよね。そうですね。空売りだったらこれだいぶ利益がこう出ている。いいですね。100円150円ぐらい下がってるんですけど、空売りだったらこの分が利益になってくると。でもう一個ポイントがあって、すぐにこう利益が出るパターンと、ちょっとこうしばらく持たされてもたもたして利益が出てくるパターンがあるんですよ。そうですね。でそのもたもたしてる時って狙ってるにもかかわらずあんまり利益出てこないから、なんだもうやりたいもっと行くと思うんだけど行かないみたいな。だからねそういうふうになるんですよね。その時は一緒に1週間追ってきます銘柄をね。でもなかなかこういきませんねなんていうことを、まあ、分析をしながら言うわけなんですけど、まあ、また来週こういうポイントできたら空売りしてくださいと、いうことを、まあ、お伝えするんですね。実際には5月21日というのは、5月の21日だからこれ実際にはねこの辺で出してるんですよ。こっちのこの辺で出してるんですよ。さっきの絵面はねこの陰線が出たところですね。青山商人のこの陰線が出た時でこの時に配信をして、この日ですねこういうふうになった時、この日にこう配信してます。でこう下に行くシナリオとこう一回こう上に上がってから入るシナリオ B のシナリオですね。これありますよってこの時の時点で言ってるんですけど、これ実際どうなったかというとこれは一旦こう上に行くんですよ。でこれ B のシナリオがありますので、これまた割ってきたら売りですねっていう話なんですね。で後々こう割ってくるわけですよ。来ました。で割ってきてその後ずるずるっとこういくと。いいですね。これを一つの自分の銘柄としてしばらく追っていけるんですね。でポイントはいいのはシナリオが書いてあるってことです。そうですね。こんな手書きでシナリオ書く人あんまりいないでしょって思う。今時特に。今時手書きですからね。いいですね、渋い。というようなね感じのシートを毎週お渡しするっていうのが、ストックチャートですということになってきます。なるほど。これねシナリオいろいろ立っておかないとね成功のシナリオと失敗のシナリオと書いてでどっちも分かるようにしておかないと、全部成功するわけではないので、そうです。ロスカットするならロスカットするというところで、シナリオを決めてやるということが非常に大事ですね。なんであれね、普通のチャートは先が書けないので、手書きで書くしかないですよね。一回印刷してね、その解説をしているのがストックチャートだと。これに沿って一緒にやりながら勉強ができるということですよね。相場のトレーニングができるということですよね。そう一緒に追っていくっていうのがポイントなので、なんか配信してこれなんか儲かりましたねとかそういうのじゃないんですよね。一緒に考えるってことですよね。一緒に考えるってことですよ。ってことは本当にコーチみたいな感じでやっていくためのツールであると。そうですね。はい、よくわかりました。はい。じゃあもう一回ホームページ行ってもらっていいですか。で、今度は今ねこの上のストックチャートを説明して、この下に
今度は、銘柄一発スクリーニング関心銘柄配信っていうのがあります。はい。で、銘柄一発スクリーニングっていうのは先ほど見せてもらったやつですよね。それもう一回見せてもらっていいですかね。一発スクリーニング。一発スクリーニング。じゃあ今度こっちを共有します。はい、見えてますでしょうか。はい、見えてます。で、はい、これが先ほど見せてもらったのとはちょっと違うかな。そうですね。さっきはこれでしたね。そうですね。はいはいはい。ですね。で、今見てたのはストックチャート。さっき、酒井さんお見せしたのはこのストックチャート。上にボタンがあるんですよね。はい、ここのボタンで切り替えができますので、はい、今私が表示しているのはここの方向線上向き付近というこのボタンを押したらこの画面になったという状態ですね。それはもうスクリーニングの結果が今出てきたってことですね。そうですそうです。はい。で、監視銘柄配信ってあるじゃないですか。はい。この辺ちょっと詳しく教えてもらえますか。はい、ではここは私から説明をさせていただきますと、まあ日々ね動画を配信をして皆さんにこう相場感を共有させていただいてるんですが、実際こう売買をやりだすとですね、当然自分が仕掛けるこの銘柄を探さないといけないということになるわけですが、こう慣れてくると自分でも本当にちゃんとこう探せるようになるんですけども、最初のうちはですね、とにかく銘柄探すのが大変と。そうですね。方向線上向きに来てる銘柄買えばいいのは分かってるんだけども、じゃあどうやって探すんですかっていうのがやっぱり、皆さんのねこう悩みの種になっているということが多いわけですよね。なので、皆さんの銘柄探しの、お手伝いをさせていただこうかと思いまして、まず一つ作ったのがこの銘柄一発スクリーニングの中のこのスクリーニングソフトですね。はい。ここに、方向線上向き付近っていうボタンがあるんですけれども、これクリックしていただいて今表示しているのがこの画面なんですが、要は方向線が上向きになってきていて、で、方向線付近に株価が今来てますよっていう銘柄を一覧で抽出してくると、そういう銘柄スクリーニングになってるんですよね。はい。これがあればですね、だいぶこう方向線付近に来てる銘柄っていうのを探すのが絞り込みができますよね。はい。もちろんスクリーニングなのでこう機械的に何かこうある条件に、方向線上向きで方向線付近に来てるっていう銘柄を機械的にダーッとこう抽出していきますんで、実際に仕掛けるときはこの中からこうやって一覧で見ていくこともできますので、チャートだけをこうやって一覧で見ることもできますので、この中から、自分でこう見ていただいてね、これだっていう銘柄を見つけたらそれをご自身でこう仕掛けていただくと、そういうことができるようになっているのがこの銘柄一発スクリーニングというやつですね。これ鉄人もありますし、堅人の方になりますと空売りもマスターコースの方では狙っていきますので、方向線下向きをこうね下向き銘柄を探していくと、こっち下向き銘柄たくさんあるんですよね今ね。あるね。下向き多いですね。で上向きは今日の段階では27しかないですね。はい、これ毎日スクリーニングかけますので、毎日この数は変わります。はい、毎日いろんな銘柄出てきますのでね、その中から選んで仕掛けていただくということになります。なるほど。これがスクリーニング。監視銘柄って配信というのはメールですか？メールです。それが、もう一つご紹介すると、こちらはスクリーニングでこう、ね機械的にダーッとこう条件にはまったものを抽出していくやつなんですが、もう一つはですね、メールでこの監視銘柄配信ってありますけれども、これは私たち講師が、酒井さんと私がですね、一生懸命チャート毎日見て、この目で一生懸命見て1日に1000銘柄ぐらい見てですね、その中からですね、
これ良さそうだなっていう、今後こう売買ポイントに来そうだなっていう銘柄、あるいは今まさにもう売買ポイント来てるなというような銘柄をメールで配信するという。ということは、これは坪倉さんと酒井さんが選んでるってことですね。そうです、そうです。私たちに、これ機械的に選んだものじゃなくて、もう目で見て選んだという。目で見て選んでます。銘柄ですね。だからいろんな要素を加味してね、今の相場の状況とかいろんなことを加味しながら銘柄を選んで配信してます。めっちゃ選んでますけどね。めっちゃ選んでますね。1日最低1000は見ますってね。見ますね。もう目が毎日毎日チカチカするっていうそういうことをしながらですね、銘柄選びをやっております。で、実際その配信した銘柄についてはこのフォローメールっていうところがあるんですけれども、この中にですね、配信した銘柄をこう見れるようになっています。ちょっと表示はしませんけれども、今こういう銘柄を配信してます。で、配信理由もちょこっとコメント書いてありますので、それをご覧いただいて、仕掛けるかどうかの判断をしていただくっていう。これも相場がある日は基本的に毎日配信をしてますが、銘柄がない時もあるので、今日は何も探してもないなっていう時は、今日は銘柄配信なしですって言って配信しますんで、そういうのもありますんで、あらかじめそれをご了承いただきたいと思います。基本的には毎日配信してます。はい、ありがとうございます。ということで、2番目終わりましたね。で、3つ目、今度は相場解説動画。これはさっきちらっとお話ししたので、続きで私がお話ししましょうか。先ほどちらっと、お話をした冒頭でお話ししたやつですね。この今日の相場解説っていうここボタンがあるんですけれども、ここが、今お話しした実は相場解説動画のことなんですね。日経平均、今日の日経平均の状況、それから明日以降の日経平均の、考え方、それから明日以降の戦略ですね。そういったことをこの動画の中で解説をしていきます。で、ストックチャートで配信した銘柄とか、メールですね、監視銘柄で配信した銘柄については、この動画の中でフォローをしていきます。日々。今、ポイントに来てるんで、明日じゃあ買ってみましょうかとか。で、買った後は、もうじゃあこの銘柄そろそろ明日手締まいしましょうかとかですね。そういった具体的なことですね。仕掛けの考え方から保持したら保持したで手締まうまでの考え方をずっとこうね、1週間かけてフォローして解説をしていきますので、相場感とともにその銘柄を買ってから手締まうまでのその考え方をしっかりお伝えしていくと。じゃあ銘柄は出しっぱなし、銘柄は出しっぱなしじゃなくて出しっぱなしじゃないです。責任を持って最後までフォローしてくれると。ちゃんとフォローします。利益確定になることもあればスカットになることもありますが、最後まで責任を持ってフォローをしていきます。まず全部売った方がいいですよとかね。全部売った方がいいですよ。全部もう今日手締まった方がいいですよとか、明日の朝手締まった方がいいですよ。先週あったんだけど。そういうのありますね。もう買いやめましょう。坪倉さんと酒井さんがいろいろ無料でね、YouTube に動画を上げてるじゃないですか。それとの違いをちょっと説明してもらえますか。YouTube にアップしてる動画はですね、要は123の理論の中でも方向線というものだけを使って、解説をしている。それ以上のその123で学んでいただく理論は一切 YouTube の動画では解説をしていませんので、 YouTube の動画では方向線と株価の性質で考えると今後の相場どうですっていうようなお話だけなんですが、こちらの動画はですね、123の理論フル活用して、全部お話ししてますね。全く別物だっていうことですかね。全く別物です。内容は全く違います。全く違う。じゃあそういうこれ毎日更新でしたっけ？そうです、毎日更新です。これは。なるほど。じゃあ相場終わってから見るとよくわかるっていうものですね。そうです。はい。為替が円高になってきてるな。円高に触れてきてる今。今日の坪倉さんの解説に影響を与えるわけですよ。この状況。もうめっちゃ円高になってきてる。もう110円切っちゃったの。マジで。
さあどうしようかな、今日はどういう話にしようかな。買いはどうしようかな、売りはどうしようかなって、この時点で考えなきゃいけないからね。そうですね、悩ましいところです。そうです。ちょっとその辺の考え方をしっかりお伝えしていきますんでね。はい。はい。じゃあちょっとここで、ちょっとこのお知らせがあります。はい。お知らせ。すいません、途中なんですけど、初めの2分ぐらいちょっと音が出てなかったみたいで、いくつか問い合わせをいただいてまして、ごめんなさいでした。STS の説明をしてます。すみませんでした。2分ぐらいでどんな説明？イエーイぐらいですかね。STS の説明会やります。結構2分って結構長いと思う。本当ですか？結構長いと思う。多分ね、僕が喋った、分かるとこうできるの違い。あ、そうです。それぐらいが多分なかったですね。のところの、話だったんで、内容のね、今日は説明なので、そこはホームページのね、一番上の方をこう読んでいただけると、フォローできますんで。そうですね。はい。そこを読んでください。で、これはもうSS 会員さんと、123の、講師がですね、チームになって、タッグを組んで、相場を攻略していくというのが、STS という、ところから始まってますんで、という、そうですね、そうですね。すいません、ありがとう。ということで、最後の、4つ目、今度はストックシャウト。ストックシャウト、毎週ね、酒井さんと坪倉さんが実況生中継をしてますので、このね、説明でこれはザラバ中やってるんですけど、これ録画して録画も見れるんですよね。はい、見れますね。はい。では内容を熱く酒井さんの方から語っていただきましょうか。もうね、実況中継ですから、もういろんなことありますよ。いろんなことありますね。いろんなことありますよ。もうね、一つはよく動くときは動きます。あとは決算発表のときはよく動きますし、もう乱高下しますので、もう乱高下したね、暴落した直後に買うとか。だから最近はちょっともう僕と坪倉さんの中では流行っているスキャルピングっていうね、坪倉さんは流行ってないかもしれないけど、いや流行ってる僕の中の結構流行りです。本当？そういうぐらいいろんな基本ザラバ中ですのでトレードをしようということで銘柄を言うんですよね。じゃあいつ買いです。もう今ソフトバンク買いましょうとか、そのものを、解説中の中で、言います。はい。なのでこの銘柄は業績がどうでこうでっていうのは一切ないです。今買うかやらないかっていうことをずっと銘柄を私たち探しながらそれを画面に映しながら、火曜日の午後2時間半喋り続けて見続けているっていうそういう番組です。はい。なので聞いてる生徒さんはそれを聞いて実際に売買しているっていう方も、たくさんいらっしゃいます。はい。そんな風にちょっとデイトレードをこうちょっと体感できるみたいな、そんな、感じのものがストックシャウトっていうんですね。上がればシャウトできますし、全然持ち合いだともうなんかどうするみたいなはい、っていういろんな波乱万丈ありながらのシャウトしたくてもできない時がありますからね。サイレントシャウトになったりするからサイレントシャウトね。本当に動いてる相場ですからいろんなことがあるので、そうですね。それを一緒に見ていくっていうのが、この実況中継のストックシャウトこういうの、これねインターネットラジオっていう感じで、音聞いてもらう声聞いてもらうんですよね。画面は出てないんですかね。出てます。出てる。それはどんな画面が出てるんですか。チャートでですね、まさにチャートの画面。チャートの画面出してます。じゃあ画面共有してチャート画面が出てるって感じですかね。そうです。そこまで録画はされてるんですよね、じゃあね。録画してます。ザラバ中にこのストックシャウトを視聴できる、聞ける、受講生さんもいらっしゃるし、昼間はね会社
お勤めで聞けないと。でも帰って、土日時間があるところに聞けると、いう時はどういうふうに活用したらいいですか？今坪倉さんと今画面の共有しているんでしたっけ？はい、してます。これってストックチャートのあれが前の週のものがはい、そうですね。それちょっと再生してみたらいいんじゃないですか？ちょっと声がね、今声はちょっとそちらに共有はできないんですが、実際にはよく聞こえてますよね。はい。こんな画面が出てて、日経平均が個別銘柄がこれはそうです、出てて、で私たちいるんですよね。そうですそうです。銘柄を、これにこの上に出てるの日経平均と、これ日足でこれ分足です。この下に銘柄を紹介したら、僕がねここにこうチャートを追加していくんですけど、この時確かいくつかあった。分足で出てくるんでね。そう今仕掛けてる銘柄こうやってこっちに記載して、何時に仕掛けて何時に出ちまったみたいなのを具体的にこう紹介をしていってます。先週なんだっけ？先週は良かったよね。あんまりなかったね。ソフトバンクとアダストリア行ったのかな。アダストリアよく上がったんですよ、ビャーって。よく上がってる。いいんですよ。アダストリアが。アダストリアが良かったね、この時はね。上がる時よく上がるね。そう。ソフトバンクはもうスキャルピングみたいな感じ。そうね、ソフトバンクあの後どうなったんだっけ？ちょっと上がったんですけど、ほら。上がったんだね。ちょっと途中失速しちゃったけど。途中上がってましたね。そうね。利益を引っ張ったら利益がなくなっちゃいましたとかね。それありましたね。この時は確かね、すぐ手締まっちゃったんじゃなかったかと思います。そうですね、スキャルピング的にやってるから。もうこんなもんでいいですよっつって。そのだけでもね、500株とかやったら結構取れますからね。取れますからね。これリアルタイムでやってるのを放送してるので、後から見てもね、非常に相場感がつかめるかなと。はい。そうですね。感じですよね。画面も見てチャートと連動しながらやってるわけなんで、リアルタイムでやったやつを後から見ても、相場感はすごくつかめるかなと思うんですけど、その辺はどうですかね。持ち合いになったらね、早送りしたらいいですよ。持ち合いだなと。で、ちょっと仕掛けてる銘柄増えたらちょっと巻き戻すみたいな。というぐらい2時間半ありますからね。これ2時間半をずっと取り続けてるから、やっぱりね、いい時と悪い時というか持ち合いがあるので、リアルタイムで聞いてたらリアルタイムなんで次何が起こるか分かんないので、ずっと見続けられるし、あと録画だったら録画でいいポイントだけ見ればいいので、持ち合いだなと思ったらちょっと早送りして銘柄が増えたらその付近でちょっともう一回止めてみてみるとかいうのはね、結構いいと思います。なんでこれ入ったのかなとか、その瞬間に結構録画が使えるかなと思います。なるほど。はい。じゃあストックチャートもリアルタイムでなくてもそういうふうにして使えば役に立つということですね。はい。わかりました。ありがとうございます。じゃあとりあえずSTS の基本的な説明というのは大体終わったと思うんですけど、あとね懇親会っていうのがあって、そうなんですよ。はい。STS の会か。これをそうですね。STS の会ですね。STS 会員限定セミナーとか書いてあるんですけど、これちょっと間違えて、STS の会ですね。STS の会ですね。会ですね。はい。そうですね。なんでこれを広報レポートの方に上げているので、トップページにね行ってもらって、トップページのこのちょっとこれちょっと下がりますね。こここんなブログ最新情報のところの下の広報レポートこちらというところをクリックしてもらって、STS の会の模様を見たい場合はこの検索に STS と入れてもらって検索すると STS の会、ちょっとなんかハートマークがついてますけど、私が書いてますですけど、私が書いてます。こういうのをやってますっていうのがここに載ってますので、1個上げてみますね。5月の STS の会。
これは東京ですね。そうですね、東京で行われた STS の会の模様ですね。はい、最近は基本的に月1ぐらいで開催してますね、はい、STS の会で、4月が大阪だったんですね。そうですね、大阪名古屋でもちょくちょくやらせていただいてる感じになりますね。この前名古屋盛り上がったね。盛り上がりました、まあ先週名古屋だったんですけどね。そうですね、はい、いいですね。はい、ということでこれの説明はちょっとだけそうです、先ほどもちょっと言わせていただいたんですけど、 STS の会っていう、まあなかなか会えない泉さんを含めた、まあ、懇親会って言ったらあれですけど、まあ、お酒を飲みながら楽しく株のお話をしましょうという会をやらせていただいてまして、まあ、最近は基本的に月に1回、まあ、東京が多いんですけど、最近は大阪名古屋もまあねちょくちょく進出させていただいてます。まあ結構最近もね人数も多かったりで、女性の方も来ていただいたり、まあ、海外のねちょっと方も来ていただいたりとか、すごい楽しい会になってまして、私も参加させて、ちょくちょく参加させていただいております。でまあみんなでお酒を飲んで株をつまみにって感じですかね。まあ株をつまみに普段聞かないような質問とかをそうですね、まあ、聞ける、まあ、僕も聞けるのが嬉しいし、まあね、受講生さんも、普段まあちょっとこんなこと聞いているのかなみたいなこともそうですね聞かれたりするので、それについてはまあいろいろね、会話をしながら楽しくやってますんで、でこれは僕と、酒井さんと坪倉さん3人は必ず参加するという会なんです。それはもう超珍しいですよね。時々酒井さんが遅刻してくるいいです、しょうがないんです。大阪から名古屋に駆けつけたりします大変多忙なんです。もう本当先ほど坪倉さんもおっしゃってましたけど、メールで聞きにくいこととかもまあラフな感じでお酒も入ってますんで、まあ、聞けたりねしちゃったりするという楽しい会なので、これも STS に入ってくださったらやりますよって感じですね。はい、はい、ですね。いいですよね、この回ね。楽しいですね、はい、毎月ということで、はい、まあ大体これで、STS の回じゃなくて、STS の、解説は、まあ、一通り終わりですね。そうですね。大体ね、皆さんもしこれ見てても分かんない方がいらっしゃったら、メールの方にね問い合わせていただいたり、まあ平日でしたら電話もつながりますので、普通に電話していただいて、まあそれは折り返しになりますけど、折り返しでまた説明させていただいたりするので、もちろんです。またお問い合わせください。ちなみになんですけど、STS でまあいろいろ先ほどメール配信もやりますよとおっしゃってたと思うんですけど、酒井さんや坪倉さんがなんと今最近 LINE ってすごい流行ってるじゃないですか、まあ、結構いろいろな方がやられてると思うんですけど、 LINE やってない人あんまりいないんです。そうですよね、最近だとねトドくんっていうちょっとシステムをちょっと私たち使わせていただいてまして、パソコンにそういうメールが飛んできた時に、気づかなかったり、最近だと迷惑メールにちょっと入っちゃったりすることが多くて、届いてませんっていう問い合わせが結構まああったりするんですよ。そんな時に、LINE にそのメールが来たらお知らせが来るようにできるサービスもやってますんで、まあ、もしよろしかったらマイページのところにやり方は書いてありますんで、もしよかったら見てみてください。そして一つ質問が来てるんですけど、いいですか？はい、どうぞ。日経225先物の口座とかはないんですかということなんですけど、ちなみにありますよ。ありますか？STS の中にはないですよ。はい。別にありますね。やってます。坪倉さんが。はい、ございます。ありますので。しれっと僕がやってます。もし気になった方は、ぜひこちらまでメールをいただければなと思います。そしてこの、まあ、1時間ほどですかね、説明させていただきました STS なんですけども、まあ、株の学校123にはいろいろな、まあ、塾がありまして、ベーシック講座、ベーシックコース、まあ、もちろん、まあ、スター講座、マスターコース、空売り塾、副業トレーダーだったり、まあ、いろいろあると思うんですけど、
それに1回入ったことがある、入塾されたことがあって、今ちょっとその説明に入ったんですね。説明入ったんですけどいいですか？申し込みの説明に入ったんですけど、それちょっと言ってもらって分からなかったんですいませんね、すいませんね、ちょっと一回そこはちょっと切ってほしいなと思って。すいませんね、じゃあもう一回いいですか？ちょっとその STS のね入り方の説明をさせていただきたいと思うんですけども、その先ほど話しました塾のご受講歴があって STS に1回も入ったことないんですという方は、新規ご入会の方は今1万円でご案内させていただいてます。1ヶ月1万円。そして本日から15日の木曜日まで STS 再入会の方、1回入ったんだけどちょっと今やめてますっていう方は、通常価格1万5000円のところを1ヶ月1万円でご案内させていただきたいなと思っております。ちなみに新規で入った方も再入会の方も続けていただける限り毎月1万円でずっとやらせていただきたいなと思ってます。でちなみにこちらの STS は株の学校123の講座いろいろあると言ったんですけど、どっかに1回入ってもらってないとちょっとサービスを受けることができないのでね、どっかSTS のみっていうのは無理になってるんですって言いたいです。ちょっと説明が下手でした？基本はベーシックコースとかベーシック講座ってなると思うので、やっぱりそのベーシック講座っていうのはやっぱりその方向性を使ってトレードしていくっていう基本なので、その基本をやっぱり学んでいただいた方に対してのやり方だったり銘柄配信のサービスっていう形なので、一度はベーシックコースっていうのに入っていただかないと、そのサービスが受けられないんですよね。配信が受けられないと申し込みができないということになりますよね。単なる銘柄配信サービスじゃなくて、あくまでサポート、トレード、さっきもね、泉さん最初におっしゃってた分かるからできるに変えていくための本当のサポートのためのツールと思ってサービスだと思っていただいたらいいと思いますので、だからベーシックやマスターを受けていただいた方もサポートしていくサービスですね。非常に重要な、STS で非常に重要なコンテンツですね。そうです。っていうのが言いたかったです。補足ありがとうございます。そしてこちらの STS お申し込みご希望の方はメールで、もう3分後ぐらいに18時ぐらいに事務局からメールが飛びますので、もっと詳しく聞きたいだったり STS 入りたいっていう要望がありましたらメールに返信いただけたらなと思います。もしメール届いてないんですけどっていうのがありましたら、こちらに送ってください。お問い合わせ@123株 .jp、 お問い合わせ@123株 .jp。 もしメール届いてない時にまたメール送ってもメール届かないと思うんで、電話ですね、その時はね。ここですね。電話もありますので、この番号ちょっと言ってもらっていいですか？ 0120-104-451 0120-104-451ですね。これ平日の9時から18時までコールセンターにつながりますんで、コールセンターで、言ってもらって内容ね、そうすると折り返し、事務局の方からお電話させていただくと、そうですね、いうことになってますんで、土日祝はちょっとやってないんですけども、平日ですね。平日、平日です。よろしくお願いします。そしてもう一個だけ質問が来てるんですけども、いいでしょうか？どうぞ。チャートの実況中継はスティックですか？1、2本足で STS は表示しているのですか？実況中継の試しの視聴はできますでしょうか？とのことです。試しの視聴はできないですね。質問なんだっけ？スティック。そうですね。足は何を使ってるかっていう。足は何かティック表示ってことかな。足は日足を表示してます。日足。で実際には何かというと、デイトレードのやり方を説明してるわけじゃなくて、その銘柄をこのタイミングで言うんですけど、そのタイミングが本当になんで買いか売りかっていうのが分かるっていうのは、実際には
デイトレセミナーっていうのがありますので、デイトレセミナーを受けた方は、なんでそこで私が書いていったのか、売りって言ったのかっていうのはよくわかるんですね。でも、ベーシックコースっていう最初のコースがあるんですけど、そのコースの段階では、デイトレードのこと自体は勉強しないので、はい、そうすると、ベーシックコースに入ったばっかりの方がそれ聞いたときに、なんでこれ書いて言ってんだろうとか、高校生じゃないところでも入ったりするんですよ、デイトレードって。そうすると、なんでだろうって思うんですけど、まあ、それはずっと勉強していくと、まあ、後々分かることなんですね。なので、最初のうちは、ベーシックコースの段階では、まずデイトレードって全て分からないんですけど、でもやっぱり昼間はね、そう仕掛けたりして、まあ、利益を出したり、まあ、ロスカットちゃんとしてみたりってやってると、まあ、面白いじゃないですか。という感じで、最初のうちは、聞いていただけて、銘柄も売買していただけると思います。で、後々は、その足使って、しっかりそのポイントで自分が見ても分かるようになると思いますので、最初のうちは日足をこう表示をしています。はい。分足も5分足が、表示がされているっていう状態です。ただ実際には、その5分足で本当に入ってるかどうかはまた別のところにありますので、なので、まずはデイトレードを味わっていただくっていうことができる実況中継だと思っていただければ。なるほど、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。はい、それではそろそろお時間になりましたので、何か言い残したことはございませんか？ございません。ございませんか？ないですよね。大丈夫です。全部吐き出しましたね。吐き出しました。もしね、わかんない、もっと詳しく、まあちょっとこの辺がわかんなかったというのがあれば、また事務局の方にお問い合わせいただければなと。そうですね。もう6時なのでメールは飛んでいると思いますので、ぜひ気になった方はメールで、電話でもいいのでお問い合わせください。よろしくお願いします。それではまたお会いいたしましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。